はいどうも、キスケです。今回は限定星6オペレーター、奥義とリーのどっちを引くべきか解説します。どちらも超万能そうで、どちらを引くべきか悩んでいるという人も多いと思いますんで、そんな人は参考にしてください。リーノの性能に関しては、予告番組を参考に解説していきます。で、今回の動画は、自分の好きな方や推しを引いてくださいみたいな動画ではなくて、あくまでも性能で考えていきます。こんな人はこっちの方がおすすめという話もしますんでね。よければ最後まで見てってください。皆さんの意見も良ければコメント欄で教えてくださいね。それでは行きましょう。それでは奥義の性能解説やっていきます。まず奥義を使うときは、人血地で使うのか人血位で使うのかを決めましょう。人血地というのは知性が高い形態、簡単に言えばアタッカーモード。人血位というのは意志が高い形態、簡単に言えばサポートモードです。今回の動画では分かりやすく、人血地を知性形態、人血位を意志形態と呼んでいきます。しっかりと自分が使いたい形態に装備や武器で調整しながら扱うようにしましょう。そしてこの知性形態と意志形態では、戦技、連携技、必殺技の3つで性能の違いがあります。通常攻撃以外ってことですよね。それでは見ていきましょう。知性形態の戦技を発動すると、敵に自然ダメージを与え、自然付着を付与します。なかなか範囲が広いんで扱いやすそうです。意志形態の戦技を発動すると、敵に自然ダメージを与え、自然付着を付与。さらに、知性形態よりダメージが低い代わりに、範囲内の敵を襲撃します。高倍率か襲撃か。戦技にはこの違いがあります。知性形態の連携技は、敵に自然付着、または2段階以上の他のアーツ付着状態になった時に発動可能。ヒットした敵のあらゆる行動を遅くさせ、その敵及び周囲の敵に自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。さらにこの連携技は、時間差で追加の爆発ダメージを与えます。で、知性形態の特徴としては、意志形態よりもクールタイムが短いというのと、この時間差攻撃を戦技を発動することで短縮できます。タンタンの必殺技も落下攻撃を発動すると短縮できますよね。そんな感じです。で、短縮すると一定量の SP 変換、さらに再度その敵と周囲の敵に自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。意志形態の連携技は、敵にアーツ付着が付与された時に発動可能。再度そのアーツ付着を付与し、その敵のあらゆる行動を遅くさせます。さらに自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。知性形態との違いとしては、まず発動条件が違いますよね。知性形態は自然付着、もしくは自然以外のアーツ付着2段階で発動。意志形態はアーツ付着のみです。意志形態の方が発動しやすいということですよね。さらに意志形態ではアーツ付着を再度付与することができます。寒冷付着で連携技を発動すると再度寒冷付着を付与する、そんな感じです。アンタルやフローライトの連携技に似ています。ただ奥義は属性の指定がありません。灼熱でも電磁でも寒冷でも何でも1段階増やすことができます。そして付与する脆弱効果に意志によるボーナスを受け、デバフ効果が強化されます。違いをまとめると、発動条件、クールタイム、戦技で短縮できるか、アーツ付着を重ねられるか、脆弱効果の多い少ない、こんなところです。知性形態の必殺技は破壊陣を生成し、範囲内の敵に自然ダメージ、範囲内の敵を腐食状態にします。この破壊陣が展開されている最中に襲撃か重攻撃をヒットさせると、最大2回の追加攻撃が発動し、この追加攻撃が2回発動すると必殺技が切り替わります。切り替わった必殺技は前方範囲に高い自然ダメージを与えます。少し要素が多くて複雑ですよね。ただ理解すると単純で、必殺技で領域を展開、重攻撃を2回、切り替わった必殺技を発動、
これだけです。知性形態の特徴としては、勾配率というのと敵を腐食状態にすることです。意思形態では腐食付与はできません。意思形態での必殺技も大まかな性能はほぼ同じです。破壊陣を生成し、襲撃か重攻撃で最大2回の追加攻撃、その後必殺技が切り替わります。知性形態との違いとしては、腐食状態ではなく、すでに付与されているアーツ付着を再度付与すること。連携技と似たような感じで、例えば破壊陣の中に寒冷付着の敵がいると、その寒冷付着を1段階増やします。以上のことからわかるように、知性形態は火力特化、意思形態は任意のアーツ付着を増やしたり、脆弱効果をより多く付与したりとサポート特化です。組み合わせるオペレーターによって使い分ける必要があります。素質交換を見ていきましょう。素質1では、知性形態の時、必殺技期間中、自身が 24% のアーツ増幅を獲得。意思形態の時、必殺技の1段目と2段目でダメージを与える時、10秒間持続する自然脆弱と寒冷脆弱を付与。これは意志によるボーナスを受けます。ということで、ちょっと数値が破格ですよね。素質で与えていいバフやデバフじゃない気がしますが、めちゃくちゃ強いです。素質2では、自身が付与する腐食効果の持続時間がプラス10秒。さらにダウンさせる最大耐性値が 1.1 倍までアップ。こちらも強力ですよね。プラス10秒ですから。しかも腐食の付与に関しては、知性形態の必殺技でできますし、付与されているアーツ付着を戦技で腐食に変換することもできますから、ガンガン腐食にして敵を弱体化できます。リーノは電磁属性の補助オペレーター、武器は長い武器です。通常攻撃は最大5段、敵に電磁ダメージを与え、襲撃を発動すると SP を回復します。戦技を発動すると敵に電磁ダメージを与え、リーノがライブモードに入ります。ライブモード中、チーム全員の攻撃力をアップし、範囲内のオペレーターを持続的に治療します。さらに、一定時間ごとに追加攻撃を行います。もう一度戦技を発動すると、ライブモードを終了できます。はい。戦技一つだけで、これだけのサポート効果があります。しかもこの戦技は、消費 SP が非常に少ないです。予告番組で確認した感じだと、25ぐらいかな。それくらいで戦技を発動できます。そして持続時間もめちゃくちゃ長い。スキルの周囲に白い円があると思うんですけど、これがおそらく持続時間です。長くね。さらにですよ。この戦技は操作オペレーターを追従するみたいなんですよね。映像を見てほしいんですけど、ゾアンが移動するたびにリーノが移動しているの分かりますかね。つまりわざわざリーノの付近で戦う必要はなく、持続的に回復してくれるリーノがついてきてくれるんですよ。破格です。戦技だけでこれです。一応この戦技中はリーノが攻撃できなくなるんですけど、一定時間ごとに追加攻撃が発動しますし、全くデメリットではないですよね。連携技はライブモード中、敵がアーツ以上を受けるか、アーツ以上が消費された時に発動可能。敵に電磁ダメージを与え、操作中のオペレーターを回復。さらに自身の必殺チャージを追加で回復します。そして素質効果で連携技を発動した後の一定時間、他の電磁オペレーターが戦技を発動すると一定量の SP を変換します。クールタイムもなかなか早くて、ストップウォッチで測ってみたところ8秒くらいでした。回転率が非常に速いですよね。必殺技はチーム全員を回復、広範囲の敵に電磁ダメージ、強制的に感電、さらに一定時間のパフォーマンスモードに入ります。このパフォーマンスモード中は味方の攻撃力アップ、電磁増幅と自然増幅を付与します。そしてパフォーマンスモードが終了するとき、全体回復と範囲ダメージを与え、通常モードに戻ります。当然このパフォーマンスモードも操作中のオペレーターを追従してくれます。
いやー、サポーターの鏡みたいな性能してますよね。強制的に感電状態を付与する効果に関しても、感電状態中の敵は受けるアーツダメージが増加しますから、電磁パーティー以外でも使えます。ペリカが優秀なことを考えると破格スペックですよね。素質効果に関しては、連携技を発動した後の一定時間、他の電磁オペレーターが戦技を発動すると一定量の SP を変換するというもの。予告番組を見た感じだと電磁オペレーターに限定されているんで、やはりリーノは電磁パーティーで使うのが一番良さそうです。性能も分かったところで、それぞれで組めるパーティーを見ていきましょう。まずは奥義で組めるパーティー。奥義を知性形態で使うメインアタッカーパーティー、意思形態で使う凍結パーティー、意思形態で使う寒冷パーティーです。奥義は2形態あるおかげでめちゃくちゃ汎用性が高いです。知性形態で使った場合は、諸々のバフを込めるとロッシュと同等かそれ以上の瞬間火力を叩き込めますし、戦技、連携、戦技とそんな感じで動けるんで継続火力も高めです。しかも奥義は連携技で自然脆弱と寒冷脆弱を付与できますし、必殺技で強制的に腐食状態にできます。腐食状態は徐々に全体性が下がっていくという状態以上なので、デバフの付与もお手の物です。意思形態で使った場合は、敵に付与したアーツ付着を連携技と必殺技で増やすことができます。この能力があることで、アーツ付着を生かすアーツアタッカーなら大体組めます。ラストライトとか、イボンヌが最適なんですけど、レーバテインやゾアンとも組むことができます。しかも今後もアーツ付着を生かすアタッカーというのは実装されるでしょうからね。マジで優秀です。続いてリーノで組めるパーティーを見ていきます。ゾアンをメインアタッカーとして使う感電パーティー、奥義をメインアタッカーとして使う自然パーティー、最後は汎用性のある攻撃力バフと HP 回復を目当てに雑に物理パーティーに採用してみました。リーノは必殺技で電磁増幅と自然増幅を付与できるんで、リーノを使ったパーティーを考えるならその2属性が最適だと思うんですけど、少量の SP で戦技を使って操作中のオペレーターを持続的に回復しつつ攻撃力をバフしながら戦えるという増幅効果に目をつむるなら、どんなパーティーにも採用できそうなんですよね。予告番組の映像を見た感じ、HP 回復量がとんでもなくて、常に HP を満タンで維持できそうなんですよ。危機契約や戦争残響のような高難易度コンテンツで、とりあえずリーノを連れて行って耐久する、みたいな使い方ができそうです。ゾアンと奥義に関しては、もう最適パーティーのメンバーですよね。その2体を持っている人は引き得に感じます。以上のことから、奥義とリーノはどんな人におすすめなのかを解説します。まず奥義に関しては、イボンヌやラストライトといった寒冷パーティーを使っている人、ギルベルターを持っていない人、将来性に期待できる人、こんな感じです。ただ、ぶっちゃけて言うと、全ての管理人におすすめします。やはり意思形態で使えばアーツ付着を増やせるんで、アーツ付着を活用するオペレーターが実装するだけで活躍しますし、知性形態で使ったとしても次に実装するリーノで強化が決まってます。汎用性が段違いですし、アタッカーとしても超優秀ですから、できれば持っていたいですよね。で、奥義の素質効果で腐食状態を延長できるでしょう。この効果があることで、今後腐食を使うオペレーターが実装されると、ほんと必須級になる恐れがあります。次のバージョンで実装されそうな代理人の数も自然属性疑惑がありますし、奥義はとりあえずヒートケ枠ですかね。リーノに関しては、ゾアンや奥義を持っている人、ギルベルタを持っていない人、回復役が欲しい人ですかね。まずゾアンを持っている人は引きましょう。すでに強いゾアンがとんでもないことになります。予告番組で見られる性能だけでも全ての能力がゾアンに噛み合ってます。
強制感電、電磁増幅、連携技の発動条件など全てです。続けて言うと、奥義をメインアタッカーで強く使いたい人にもおすすめです。ゾアンほどではないにしろ相性は抜群で、ギルベルターを持っていない人に関してはさすがに限定サポーターは1体くらい持っていた方がいいと思います。そして HP 回復薬が欲しい人、機器契約も最近追加されましたし、常設コンテンツの戦争残響も難しいですよね。予告番組で見た感じ、HP 回復能力がもう過剰なので、戦闘を助けてくれること間違いなしでしょう。そしてどちらの方がおすすめなのかという話をするんですけど、これね非常に難しいんですが、僕は奥義だと思います。2形態持ちということは将来性も2倍です。その点リーノは汎用性のある攻撃力バフがどれほどの数値かによって変わってくるんですよね。攻撃力バフが大したことなくて、電磁や自然増幅の数値が高いというのであれば、ギルベルタほどの汎用性はないのかなと思ってしまいます。ただし余裕があるなら両方引いた方がいいと思います。両方強すぎて評価に困ってしまうレベルです。いかがだったでしょうか。今回は限定星力オペレーター奥義とリーノ、どちらを引くべきか解説してみました。どちらも強くて汎用性もあって、両方引けば当分オペレーターを取らなくても安泰になってしまいそうですよね。何回も言うようですが、両方マジで強いんでどちらも引いた方がいいと思います。ただどちらかといえば奥義かなとも思ってます。皆さんはどちらがおすすめだと思いますか？よければコメント欄で教えてください。このチャンネルではこれからもエンドフィールドに関する動画を上げていきます。この動画が良かったなと思った方は高評価で応援、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。